はい、どうもこんにちは。今回はまたドリームダディ続きからやっていこうかなと思います。前回はバーベキューパーティーに行ったんだよな。バーベキューパーティーに行って、で、おっと、なんか急にあれだ、俺が保存しちゃったから。一応前回はね、このロバ、違う、ジョセフとダミアン話しかけたんだけど、話しかけて消えたはずだけど、一回保存してタイトルに戻ったら、ちょっとなんか、あれだな、変になっちゃったな。まあ、いや、これまた話しかけられんのかな。あ、これちょっとやっぱ、あれだな、一回保存したせいでちょっとなんか、バクってるわ。ちょっとこれ飛ばすわ、ごめんなさい。あ、これがな、早送りか、すげえ。これは前回見たから、ここからだな。なんか保存してちょっと変な感じになってたわ。じゃあ、名前覚えないといけないんだよ。ジョセフがあの金髪の人で、ダミアンがドラキュラね。で、このマット、ヒューゴ。マットは確かね、アジア人のはずなんだよ。確か。うわぁ、これか。マットとヒューゴの議論は白熱しているだ。グレイグは口挟まず、笑みを浮かべたまま見守っている。あ、これか。はいはい。ヒューゴね。いいかね。そもそも二つの芸術運動を比べるなんて土台無理な話だ。芸術の時代区分とは、芸術が社会や政治風潮を反映した独特の副産物だからこそ可能なんだ。例えばロココ時代の作品をアメリカのポストモダニズム時代の作品と比較しようものなら、作品が創造された背景を完全に無視することになる。うん、芸術論に夢中。俺には何のことやらさっぱりだ。とりあえずいいんじゃない？一旦。あ、違う、これがクレイグか。クレイグ、ヒューゴ、マットか。そうだね。ウェストリングニングはどうだった？リバーは優秀なチアリーダーなんだぜ。なあ、チビちゃん。クレ、リバーの腕をつかみ、大きく振ってみせる。パパならできるよ。パパすごい。パパうんちしちゃってごめんなさい。その年なら仕方ないだろ。あいつものことだ。それでも気分は最高さ。またリバーの腕をつかみ大きく振る。それとパパにゲロを吐きかけてごめんなさい。それでも落ち着いたのか。誰が喋ってんの？誰が誰に喋ってんのこれは。もちろん完璧さ。家は快適だし、街並みも綺麗で言うことなしさ。何より懐かしい親友がすぐ隣に住んでいるなんて最高だよ。クレイグが照れ隠しに私の肩をこづく。いて、昔はここまで痛くなかったぞ。すまんすまん、筋トレを続けてるせいだな。ああ、急に来た。ゴくん、ここでの暮らしは気に入ったかな。ああ、いいところだね。それにみんなすごく親切だ。娘さんはしっかり馴染んでるね。マット側に、あ、どっか行った、クレイグ。アマンダがデイジーともう一人の少女だ。もう名前がもう一気に出てくんな。わかんねえ。マットとヒューゴとクレイグね。いや、それお前の名前覚えなくていいよね。お前覚えた方がいいのかな。これあれじゃん、でもなんかあいつ似てない？幼馴染写真撮った。Hey. よし、じゃあ試してみようか。どう似合うかな。かわいい。全然でもないよりはちょっとだけマシかも。Hey. あ、そうか、悟空、僕の娘だよ。こんにちは。はじめまして、カーメンシタ。カーメンシタ。うん。あ、もうほら、もう、また、こう、来たじゃん、ほら。お前の親とまだ話してないんだよ、今日は。私、友達ができたの。ちゃんと作った方がいいよ。あ、今ちょうど友達ができたところさ。喫茶店のかっこいいバリスタを覚えてるだろ。それと大学時代の古い親友にお前の担任の先生だ。こんにちは、ベガ先生。近所に住んでるなんて知りませんでした。ああ。ところで宿題はいつ提出できるのかな。はあ、今日はいい天気ですね。指で銃を作るのを教えたのは私なんだ。我が娘ながら完璧な動きだった。理髪でいい娘さんだ。そういえばうちの息子は。Sweet man, Chago. めちゃくちゃネイティブやん。は？アーネス、ヘミングウェイ・ベガ。
お前はタバコ吸ってんのか。ああ吸ってねえよ。ダーネストはどこから来んの、うん、ちょっと失礼。変わった。ヒューゴが大股でアーネスに迫る。はいはい。あの年頃なら仕方ないよな。えい。いや、ヒューゴのところは大変そうだよ。この前のバーベキューパーティーなんか、アーネストがジョセフのズボンに花火を突っ込もうとして庭が半焼けしたからね。うん、半焼かな。半焼の方がいいか。全焼って言うもんな。その前のバーベキューパーティーじゃ実際に庭を半焼させたしな。あ、じゃあいつも結構定期的にじゃあこのメンバーは面識があるんだな。しかも僕んちの芝生に燃え移ったもんだから、うちの庭まで反照さ。あー、なんかもう、多い。みんなちゃんと子供に名前があるじゃん。それは当たり前なんだけど、このゲームに出てきてんじゃん、子供に名前付きで。覚えられないわ。失礼したね、ごくん。息子のアーネストだ。はじめまして、アーネスト。だからもうほら、4人をデフォルトにするな、4人並べるのを人物を。5人じゃん。アーネストです。いや、よろしくアーネスト、君は何年生かな。おっさんには関係ねえだろ。ああ、アーネスト、せん8年生だよ。これで満足か。知りたくてたまらなかったんだもんな。ああ、教えてくれてありがとう。ああ、経済破綻を俺ら世代のせいにしているおっさんどもと話してるとムカムカすんだよ。 I don't know。 いい加減しろ、アーネスト。んだよ、お前が朝しろって言ったんだろ。ちょっと、いい子だね。すまない、難しい年頃でね。クールな父親でやれたのは山々だが、父親の権威を失うわけにはいかん。おかげでアーネストは反抗心を隠そうともしない。父親兼教師なんて権力の合体調合金だからな。てかさ、僕らのうちでクールな父親っているのかな。むしろクールな父親ってなれるもんなの。いや、私は冷蔵庫のキュウリ並みにクールだぞ。はい。ああ、それはちょっとダサすぎない。うん、うわ、覚えられねえ。マットだよな。俺は子供にクールだと思われてるぜ。でもいつまで、僕らはいつまでクールな父親でいられると思う、うん、さあな。僕らはまず父親だってことを認めなきゃ、その事実を受け入れて、ようやく若い頃に反発していた社会の一部になれて、靴下の上にサンダルを履く運命を迎えるんだ。子供が来るだと思ってくれるのは思春期前だって覚悟しておかなきゃ。そりゃどうかな。アマンダは18歳だが、私のことをまだクールだと信じているよ。うん、アマンダ、パパはクールだよな。吹き出し笑い転げてる。言いたいことは伝わったよ。Oh.いくら私たちがクールな父親に憧れようとも、子供にとって大事なのはいい父親だ。だが子供の親友になろうとしてもうまくいかない。私とアーネストのようにな。ヒューゴ、マット、クレイグ。親である我々の役目は子供の成長を見守ってやることだ。うん、ああ、全面的に同意するよ。でもさ、父親兼友達ってやっぱり憧れるよね。確かにね。うん、引き止めてすまなかった、ゴくん。他のご近所さんにも挨拶してくるといい。うん。あら、切られた。よし、皆さん、いいものをお見せしましょう。食い出せたかと思うと、スパチュラに素早く移す。グリルを使うのが初めてだとでも。ジョセフ、クレイグ、マット、先生名前なんだっけ。忘れちゃうわ。なんとなくわかる。でも文字見れば、悟空はまだジョセフのグリル職人ぶりを知らねえんだな。あ、来た。いつ見てもジョセフのグリルさばきは半ズくんだよな。ああ、目にも止まとらねえ。止まとらねえなってますけど、意図的か。焼きながらレタスを入れたすんだもんな。ここまでのグリルさばきはレアだと思う。みんな来るな。プロじゃないんだから声変えられません。そんな流れるように来たら。ちょっと時間空けてるから、自分の中でも聞いてるテッカーでもさ、自然にいけるんだって。こんだけ連続で来られたら声が変えられてないのバレるだろう。どうかグリルマスター殿と呼ばせていただきたい。気候の超絶技巧は称賛に値する。はい、まったく憎たらしいほどの腕前だぜ。うん、
わかったからつまらないダジャレは、やえめんたるんだ。そこまで、もうやめ、やめてくれ。やめてくれ。頼むから。無理だって。プロじゃないんだ俺は。さあ皆さん、できましたよ。順番ずに受け取って。アマンダがうめき声を上げる。うん。なあ、もう。それにしてもこの袋小路にシングルファザーが集まって暮らしてるなんてすごい偶然だな。だからジョセフ、クレイグ、マット。ああ、ほんと最高だよ。僕はここには本物の共同体があるって実感できるんだ。子育てを頑張っているシングルファザーたちがいつまでも助け合えるんだから。あ、みんなシングルなの。ああ、お前が引っ越してきて本当に嬉しいよ。この袋小路が気に入るって受け合うぜ。受け合うぜ。来るな。それにアマンダも子供たち全員と仲良くなったようだね。袋小路でベビーシッターを始めたら大繁盛間違いなしだ。うん、そうだ、ダッドブックでフレンド登録しませんか。あ、これであれか、連絡先みたいな感じかな。父親向けの SNS で登録者同士でメッセージを送り合えるんです。僕たち皆登録しているので誰かに連絡をしたいときはダッドブックを使います。あと、申し訳ないが私は古い人間でね、SNS なんてついていけないよ。お、アマンダいいね。和やかな雰囲気で。カーメン下、マットの子供かな。いや、もう覚えられん。そこ覚えちゃうともう無理だわ。言ってよかったね。うまいハンバー。オフ会みたい。そういう感じじゃないか。リンクディンの事実がたくさん来そうだ。パパは誰とも関わりたくないんでしょ。受信ボックスをパンクさせるような友情はお断りだ。せっかく素敵なパパたちと知り合いになれたんだから、ダッドブックで探そうよ。ああ、そのうちにな。SNS の使い方が分かればだが。パパはこの袋小路が好きになれそうだよ。私も。ああ、今のおとんの声か。ここからようやく俺に選ぶ権利が生まれるのかな。長い長いチュートリアルだったけど、まあお顔合わせが大事だからな。友達と出かけてくる。ほう。いいよね。もちろん、ただし0時までには帰るんだぞ。わかってる。気をつけろよ。悪い誘いに乗るんじゃないぞ。ティッシュ持った？ティッシュとか、あとは折りたたみ傘とか持った？ちゃんと。何かあったらすぐに電話しなさい。パパ、私が帰るまで電気を消したいリビングで待ってるなんてことしないよね。何を言う。パパはそんなことはしたこともないし、するつもりもないぞ。ならいいけど、パパはどうするの。そうだな。しかし何か他のことをして過ごす。パパは、お、パーティー。パリピすぎるわ。申し訳ないけど、昼パーティー、夜パーティーはパリピすぎる。集まってくれるかわかんねえし。まあまあ、これぐらいで濁すか。パパにはやることがある。気楽に過ごすよ。楽しんできなさい。ああ。ありがとう。じゃあ行ってくるね。楽しいようになることを願う。長い。ワイン&ダイン、究極の料理を見始めた。楽しいよ。確か私に技術があったら、栄養たっぷりの家庭料理ではなく、一日中ベイクドアラスカを作って過ごしそうだ。お、いいね。食肉ジョークという料理番組をそれぞれ何話か見て、時間を潰した。料理好きだね。食肉だから違う、どうなんだろう。グロいやつかな。ジレジか、アマンダがどこにいるか確認した方がいいな。メールを送ってみるか。楽しんでるか。アマンダはいつも携帯電話を手にしているから、すぐに来た返事をよこすはずだ。ほら、食べる食材が今日一日愛想を振りまいて過ごしたんだから、深夜に食べても罰は当たるまい。怖いね、ちょっと。怖いよ。早すぎる。もう一度落ち着いてメール送ってみよう。あ、どうしよう。は、誰と一緒にいる。連絡知らない。アマンダ友人のフルネームを聞いておかなかった。エマ B って誰だ。そうだよな、不安だよな。ああ、アマンダがやっと帰ってきた。神よ、感謝いたします。ただいま。お前が無事に帰ってきてほっとしたよ。ああ、うん。なぜ返事をよこさなかった。あ、いけない。全然気づいてなかった。通知切るな。アマンダ。うん。ちょっといきなりミドルネームで呼ぶなんてどうしたの。
アマンダ、お前は門限を1時半を過ぎても次で帰宅した上にパパのメールに全然返事をよこさなかった。おかげで心配で心配で頭がおかしくなりそうだった。もう少しで警察を呼ぶところだったんだぞ。うん、私が進学して家を出たら毎日こんなことするつもり？心配す、いやどっちだろうな。まあ当然だろう、たった一人の娘なんだぞ。事情報告知らんない、私は18歳なのに。そもそも門限があるなんてどうかしてる。うん、まあまあしゃあないしゃあない、誰でも通るんその道は、門限の道は。本当に怖かったんだ、頼むからもうこんなことはしないでくれ。門限の道は誰でも通んの？自分で向かおう。くそ、ね、ちょっとなんか不穏だな。めちゃくちゃ時間あれだけどね。全然12時じゃないけど、もしかしてこれ朝7時、じゃ朝6時20分かな、これもしかして。そういう感じかな、6時40分か。朝6時40分の可能性もあるな。私が進学してから家を出たら毎日まあ不安だよな。来た、メインテーマ、台所に入ってきた。あのね、昨日パパに言われたことをよく考えたんだけど、ちゃんと返信するべきだった。そうするって約束してたのに。本当のこと言うと、昨日の晩はパパに連絡しなきゃってことをすっかり忘れちゃってた。パパ本当にごめんなさい、もうしないって約束する。ああパパこそ怒鳴って悪かったよ。お前も大人だしな、パパこそあんな風に騒ぎ立てるべきじゃなかったよ。チームソノの再形成だね。チームソノって名字なんですけど、すいません。わかりづらくて。ちっと抱きついてきた。スクランブルエッグを食べるか。もちろん、チーズ乗せてくれる？もう乗せてある。さっすがパパ。バイビー、学校か。あ、ダットブックってなんだ。ダットブックが何かは知ってるだろう、お前も別に。SNS ってなんだ。パパ、私学校に行かなきゃ。頼むよ、アマンダ。パパ、こういうことに疎いのは知ってるだろう。ダットブックにプロフィールを登録したいんだが、やり方がわからないんだ。結構年なのかな、じゃあ。ダットブックに私のプロフィールを登録してくれた。はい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 。父親限定の SNS って流行んのかな。あ、夜です、金曜の夜。コインのコレクションを磨き分類する。まあまあ、結構オタッキーな感じか。ネットフリックスを見ながらネット、二人でネットリ二人でちょっとなんか嫌だな。寝落ちしたいね。親父が子供披露すること、幸せな忘却の概念です。これあれじゃない、これとかもあいつっぽいじゃん、ドラキュラ。まあでもこれはもう正直俺が一番近いものにして、しようか。なんネットリ二人でって、なんかネットリ二人でが嫌なんだけど、ネットフリックスだからかけてんだろうけど、まあ一番近いのなんだろうな。まあネットに二人でがちょっと気にならないけど、ここが気に入らないな、こっちにしようか。何か一つだけ。アイオのグリルとアイスでもどこでも一緒だ。だこれだけでなんか、あれだな。結構初期交換度変わりそうだな。DVD も DVD 流せないからな。ソロドシェイカー。はい。まあグリルでも普通にいいんじゃない？ボート。あ、ボート持っていけんの？ボート持っていけんならボートじゃない。何か一つだけ持っていけ。まあ、こういうちょっとね、こういうのはちょっと違うんだよ。で、これもまあ DVD プレイヤーがないと意味ないからな。ソルドシェイカーは別持っててもな。まあ、ボートだろう。何に興奮する？たくましい腕だろう。テニスシューズと白いロングソックスは爽やかでいい。綺麗に刈り揃えられた芝生かな。上に渡り歩く羊たちが羨ましい。うん。グリル職人。もう狙ってんじゃん、グリル職人でもう。ジョセフ越しじゃん。興奮するだからな。興奮するっていうのに唯一当てはまってんのこれじゃないでも、普通に。これちょっと変態チックだけど。他なんか、ちょっと、こことか、興奮じゃないもんな。ここで完結しちゃってるからな。そりゃ父親のたくましい腕だろう。大人だったら取り扱わせ説明書テクニカルライター。
人、まあ大人になってはなりたかったものをいい父親ってのはなんかちょっと早いよな。子供の時夢見るものじゃないよな。宇宙を滑る大統領、プロスケーター兼宇宙飛行士、これとか渋いけどね。船長っていうのに加えて国王の老船長、いいよね、かっけえ。行こう。戦争ドキュメンタリー、ショーン・コネリの出演作。ごめん、俺わかんねえんだけど、レーザーディスクで映画見ないんだよな、そもそも。個人的にね、泣ける映画なら何でもいい。流行遅れの喜劇、ラブコメディ、レーザーディスクで見られるなら、あ、これあれか。ジャンルは問わないってやつか。ああ、まあ、まあこれかな。もうこだわりないしな、俺。一緒にグータラできたら最高だな。まあこれが一番いいんじゃないの、なんだかんだ。1000ピースの場合、これちょっと重いわ。まあ楽しそうだけどね。それが好きな子だったら楽しそうだけど。高校時に健康的な食。いや、ちょっと、それは、まあそれもまあ、デートじゃないでも、それデートじゃないわ。それ結婚。ジオキャッシングに挑戦して迷子になる。ああ、いいね。他のスリル。はいはい。気持ちを共有したいね。理想のデートで言うの、気持ちを共有したいね。まあ、これがでもなんだかんだ一番じゃない。これだってさ、一緒にグータラなんか別に捉え方では全部いけるしな。普段使うのカーディガン。イケてる電子タバコ。ワードジャンブルの本とペン。よく切れるな、ちっぽくな自尊心。携帯電話や鍵、財布すらよく忘れる。まあでも、カーディガンとかいいんじゃない？他のやつはちょっとなんか、これちょっと生きってるから、もうあんまそういうの俺好きじゃないんだわ。狙いに行くボケ。狙いに行くボケは好きじゃないんだ俺。ごめんなさい。陰謀説。確かに。我が子をいかに誇らしく思っているかということ。世界の終わりについて。いつかグリル好きだな、お前。自分を愛せるだろうか。おかわりはいつもらえるかな。コーヒーね。ただまあ、でもこれ全部割とあれだな、ぽいな。どれでもいいな。これ芝刈り機って言うとちょっとあれだけど、まあ何かをこう改造しようっていう考えは割とあるからな、みんなな。いつももらえるかな。陰謀説を常に考えるのはちょっと違うしな。いかに誇らしく思っているかということ。これでもあれだね。太ってる人とさ、ポケモンバトルした時の、あれに繋がってくるよね、このいかに誇らしく思うかっていうのは。だ結構でもやっぱ親として、そして子との関係性をこれまで見ていく中では、これとか割と合ってると思うよ。あ、いたのまだアマンダ。ごめんね。遅刻する多分。結構喋ってた俺。いいんじゃない？なかなか面白いもんだな。他の登録者のプロフィールを見て回るだけで一日潰せそうだ。あ、何人でも送れるよ。ああ。これ隠しダディいんのかな？隠しダディ。Welcome. お、You've got dads. You got dads. あ、ちょっと。わ、これが。ヤーゴくん。急のパマンダだ。パマンダ。ダットブック登録したんだね。嬉しいよ。まあ、これは娘だな。パパ、他のパパからメッセージを。ああ、勝手にす。ごくん、僕たちはビジネススクール時代から友達じゃないか。僕なんかと優秀で才能にあふれ、何でも物に間違ったことで、ずらずらずら。え、これ無限できんの？待って、いかん。へえ。え、これ、どんだけいけんの？え、ちょっと、終わんなくね？限界あんの？解答教室。ああ、これなるほどね。こう感じになるんだ。ちょっとロバートちょっとな、ちょっとなんか、ちょっと怖いよな。ちょっとすぐ体に行ってたから、ちょっとやっぱそういうとこちょっと良くないわ。やっぱり、これはもう厳正な判断よ。これは接していく中でだけどね。今ちょっと、この下段の3人は結構ね、今んとこ評価高いよ。結構。ここはちょっとね、あんま話できてないし、ここちょっと体の付き合いしかないし、ここもちょっとコーヒー飲んでただけで、で、まあ、ここは、まあ普通に知り合いで。とりあえずじゃあジョセフ兄さん行こうか。挨拶しに来てくれたからね、初日。お
星、星じゃないハート。おかげさまでメイプルベイの青年代表に5年連続で選出されました。美しい妻と4人の可愛い子供たちと一緒に生まれ故郷のこの町で暮らしています。教会勤めじゃなければ冒険の海に漕ぎ出して海でお会いできたでしょうね。趣味はギターを弾くこととキャンディーランドで子供たちに圧勝することです。そっち1個見て盛り上げることいいね。これ全部一緒だな。愛用のギターいいね。グリルじゃないんだ。愛妻いいね。あ、ちょっと孤高の老戦場だよ。俺も名作、あの結構妻大好き感あるけどね。そう見せてる だけかな。あ、これも一緒じゃん俺と。あ、とりあえず送ろうぜ。ジョセフ兄さん、ようやく始まりそう。あ、みんなで送れるわけじゃないんだ。選ばないとダメなんだ。よき隣人だ。誘い乗って一緒に出かけてみるか。あ、そう、いや一人しか選ばなかったのか。とりあえず全員に送るのかと思って気軽に選んだけど、やばいな。結構家族構成とか闇があるからな。なんか息子娘の死んだ目と妻のね感じとか。わっ、でもいつ学校に行くのお前は。後ろから忍びないと何度も言っただろ。毎回聞いてないふりをしてる。泣き嵐なんか。本当だ、なんかどうした、どうかしたのか。うん、もちろん大丈夫よ。世界の宇宙人の存在を信じてない人がたくさんいるんだって思うと悲しくなっちゃって。どうしたアマンダ。でもだからって宇宙人が絶対存在しないっていうことにはならない。この地にはまだ人類を解き明かせない謎がたくさん残ってる。だから平気。どうした、うん、どうした。まあ、これよりもここでちょっと濁してみるか。誰かのケツを蹴り飛ばしてほしいときは電話一本でパパが駆けつけてやる。ありがとうパパイヤ、そう言ってくれるのは嬉しい。大丈夫かマンダ、この目どうした。目、ジョセフさんはテレパスじゃないんだから伝えたいことがあるならちゃんとメッセージを送りなよ。説、うん、多頭した牧師で司祭じゃない。どう違う。こんな風に書くの。バーベキューパーティーを誘ってくれてありがとう。改めてお礼言いたくてね。もし今ならこれから。いいね。え、アマンダ、早いぞタイピング。ちょっと顔文字もね。この後ごくん、今は子供たちと教会で焼き菓子販売会に出すブラウニーを焼いてるです。もしお暇なら一緒にいかがですか。とても楽しいイベントですよ。びっくりマークだらけだな。署名の前にってつけるのが引っかかるな。本当だ、ジョセフってついけてる。あ、ちゃんとね寄せていくんだね。うん、命を奪えなんて約束する。誰にしよう。もうちょっと知りたかったな。外出パートあんのかな。その偶然な出会いあんのかな。ちゃんとこのメッセージ感でしか出会えないのかな。でもこういうのってさ、全体に行くとさ、結局ハッピーエンド迎えられないんだよね。でかい家、でかは、でか誰。悟空だよ。あ、あの子だ。彼たちか長男の名前な。うわ、やべ。いや、うわ、やべ。やべ。いや、クリスは違う。ベビーだから。でも、クリスちゃんは、いや、でも、なんか双子いたよな、双子。クリスは絶対赤ちゃんなんだよ。確か。うわー、どっちだろう。でもクリスがどんどん変化、こっちもなんでしょう。あ、合ってた、よかった。バーベキューバー、言うなよ。シチュージザース
聞こえなかったんだろう。変なの。パパはお家に、ちょ、それ、って言った。いるかな？危な。お、来た。やあ、ごくんさん、いらっしゃい。ここのやりとり終わったら、終わろうかな。来てくれてありがとうございます。早速ですが、お菓子を焼く準備はいいですか？いいわけがない。いつでも準備万端さ。それでこそ僕が煮込んだ助手です。さあ、どうぞ中へ。お、でも部屋も綺麗だな。割れてない。明るく広々とした家の中に案内してくれた。様々な公開、本当だ、ちゃんと戦場を夢見てるな。ええ。クリスに会ったようですね。すいません。玄関先でほったらかしにしてしまって。これ名前間違えなかったと好感度高いでしょう。何？うん。おじさんに謝るんだよな。そうだった。ごめん。おお。今度からお客さんが来たらちゃんと歓迎するんだよ。わかったね。はい。チャンスをかかってクリスはそそくさと部屋を出ていった。こっからでもあれなのかな、洗濯とかで変わってくんのかな、より。さてるのですが。ああ、クリスちゃん、クリスティね。はいはいはい。ごくんさんに挨拶なさい。わかりました。お父さん、こんにちは、ごくんさん。こら、不気味な双子っ子はやめなさいと言っただろ。不気味な双子ごっこだって。いや、消しかけてみるか。そりゃ、いや、そういうことじゃない、そういうことじゃない。そんな。一緒に遊ぼうよ、ダニー。あら！ちょっと！ほら、やっぱ、ちょっとやっぱそういうとこかましていかないと、やっぱこういうとこは。今こそ私の趣味を発揮するんだ。次はモスラやモスラと言えるかな？モスラやモスラ。ダメです、もう耐えられない。いや、これいいスタートじゃない。あれ、ちょっと、あ、ちょっと、あ。いや、恋愛系だったら確かこいつ好きなの。お、目つき変わった。ちょっと開いたね。いや、マイナー。マイナーでわかるかな。でも、ホラーではないから、マイナーのがまだワンチャンじゃないかな。うわ、なんかマイナーっぽい。めちゃくちゃマイナーっぽい。船の後ろを歩くもの。うん、あ、でもこれ結構来た。よし。うん。トウモロコシ畑の子供たちですって冗談でしょ。洗濯ミス、洗濯ミスだった。洗濯ミスだった。上出来だよ二人とも。僕たち怖いでしょ。ああ、すごく怖かったよ。笑うこ笑うと握り拳を作っていたがもう限界だった。あ、これいいね。いいじゃない、ね、最初の。親が出てた。任務完了だな。しばらくはあのセリフを聞かされそうですよ。次は優勢からの物体 X のセリフを伝授してやろう。うん、おやおや、新しいトラブルメーカーの登場かな。ですが、プロのトラブル受け負い人の手に負えないとでも。それはどうか。嫌な予感がします。クリスティかな。うん、少し待ってください。アマンの幼少期を思い出す。アムは大人が思いつきもしないような方法で自傷するしようとする子供たちを危険から守ること。まあまあそうだよな。本棚見てみよう。どういう本が好きなのかね。セレンゲティ国立公園のハイエナ。神秘の海南極海。気候本ね。はいはい。冒険ね。はいはいはい。ただまだジョセフに絞りたいわけじゃないんだよな。まだいろいろ知りたいよな。聖書。はいはいはい。恋愛、そうそうそう。書いてた書いてた。セックス探偵ジョンソン。ホテル男。大人気シリーズ8作目だと。全部入れんのか。コーヒー、はい、床見てみよう。散らかってる、確かに。クプラスク。外人形を元の場所に戻し、観葉植物に目をやる。大きくなるよ。結構いいんじゃない、今、銀のネックレス。十字架か。十字架はどこ？少
少しデザインが違うかな。3つ目の十字架か。どれも同じ色で統一性があるいいセンスだ。このシーン終わったらやめるか。バーローメン。あ、ちょっと。つか、作ってんのか。双子は一人ずつだと手間がかからないんですよ。クリスチャンは、逃げました。ブラウン種が入ったボールにスプーンを突っ込み味見する。パパまだ甘すぎるわ。お前もすごく甘い匂いがするよ。そんなことないもん。こんな甘い子は水で薄めないとね。でないと雲が寄ってきちゃうぞ。やだ、雲は嫌い。可愛いじゃん。不気味な双子ごっこしない間は可愛らしいじゃん。私はめっちゃいる。クモに捕まっちゃった、助けて。スプーンでクモに。これはやっぱ乗らないと、やっぱり受け付け出す。すみません、汚らしい化け物め。お、いいじゃん。いいぞこれ。いい勝負だぞ。いい感じだぞ。イシャコくん、お前の力を見せてみよう。大クモだけでの屈辱晴らさせてもらうぞ。キリストそっと下ろし背中に隠す。おお、わしを倒せるとでも。お前などの巣にかかったハネムシにすぎん。ハネムシかどうか試してみることだな。行くぞクマの王よ。たっぷり1分間、ジョゼフと私はスプーンという平和ボケしたアイテムを手に剣撃を演じた。ちょっと引いてない、大丈夫これ。人間ごときに破られるとは。これで終わりだクマの王よ。お前には私を倒せん。なぜなら私は、エルフのカゴにより魔法を。う、確かにこれじゃ甘すぎる。ありがとう、ユーザー様。お、めちゃくちゃいいつかみじゃない、これ。初日でこのつかみ最高じゃない？キラキラポニーがいい。キラキラポニーって。ババ同化書を作るより、キラキラポニーと遊びたいのかい？そうか、じゃあ行って。じゃあ。私とあなたが一緒に作るんですが、ドキ。いいよ。まあそうだな、一緒に子供たちとね、一緒に作ろうっていう時間だったもんな。さっきの音は何だったんだ。時間としてはちょっと長くなっちゃった。ごめん、ちょっとどこで切ろう。続きは消されません。はいはいはい。作り直した方が良さそうですね。さっぱりなんだ。クリスと共に謎の失踪を解けたようですね。でも多分大丈夫。多分ね。はいはい。ショータイムの始まりだ。このシーン切り替わったらと思うけど長いかな。保存された。一旦切るか。ちょっと長いかも。ごめん。じゃあ、切ります。あざした。